こんにちは、まさまさチャンネルへようこそ。これはラウンドファスナー式のロングウォレットなんですけど、確か4、5年ほど前に作ったものなんですけど、このチャックが壊れたと言って修理に戻ってきました。今回はこの財布を修理していきます。